して右側、蛍光と黄色のシャツ着てる方が、宮城からお越しの、チェーンソーカーバー佐藤さんです。見てくれはパキスタン人っぽいですけど、ちゃんとした日本人です。日本語ちょっと拙い日本人です。で、向かって左側、この県から、来ていただいたチェーンソーカーバー太田さんです。パフォーマンスしていただきましたけども、太田さんも、ちゃんとした日本人です。今回ね、国際木文化協会の方も本当は来られるはずなんですけども、僕の方がちょっとお忙しいということで、我々の方だけで先にさせていただきたいと思います。今から40分で一確認掘ります。掘りまして、これに関しては、動物園の方でまた指導させていただきまして、施設の方で使わせていただきます。で、今からやりますけども、40分でこの暑さの中、ちょっとしづらいかもしれません。なので、明日になると多分感染者が増えます。なので、もしよければ、今日は来ていただいたらありがたいかなというところです。それではそろそろ始めたいと思います。5、4、3、2、1、はい、スタート。
結構な煙は出てますけども、ある意味燃えてるんで、ちょっとこうなっての形を出しているというようなところになりますけどね。
ね、こっちから見るとね、さっきのお茶に手が入ったぐらいにしか見えないんですよ。ここで目が入りましたかね。向かってきたぐらいの小田さんの方も、のじき色になりましたね。これに合わせて、宮城の佐藤さんもほぼ終わりですかね。さあ、ここに一旦をはめ込んで。これで終わりです。終了。今回ね、その共生チャレンジという、イベントなんですけども、この作品は、カーバー本人にお任せしております。ですが、一応ね、そのベンチという形で、寄贈するという、今後ね、9月14日、また彩りイベントとか、お子様とかでやられると思いますけれども、その時に、この作品を、いろいろ色塗っていただこうという形にはなっております。もしよろしければ、全然作品、写真、前に来て撮っていただいて構わないので、どうぞ。もっとスマイルしてって。こんなおっさん酔った写真撮りたいハートしてるし。濃いなあ。ありがとうございます。もしよろしかったらね、皆さんもここ座って写真撮っていただいて結構ですよ。こういうね、ベンチもね、出来たての時って座ることなかなかないですしね。